多少はビジネスになってくれてほしいので大先輩ですから、源さんね。うまい、うまい、うまい。いやいや、劇場版鉄拳戦始まった。あった。いや、すごい決まった。すげえ。カップファイナル優勝。1ページ目ですから。そうですよ、本当に。あ、まあ、その1ページ目を飾れたの、ここおお、ドミノドラグノフだ。きたノビ軍新速のアサルトがここに来て登場。前回の TWT でね、はい、最後の最後で、はい、ノビグノフが大活躍しましたね。ノビグノフがそう大暴れしたっていうのがありましたけど、ケロットカップから息を吹き返したんですね。実は TOC は割とノビ選手は前半戦は不調だったんですよね。うん、はい。あ、チクリン選手、はい、今入ったらやりますんでね、待ってくださいね。はい、はい、ありがとうございます。コメントありがとうございます、助かります。いやおーな、この組み合わせあれですかね、殴り合いになる感じですかね。どうでしょうね、その確定反撃とかも。ノビのドラグノフが攻めるのに対して追っ払うために、ハルさんがこう打撃を食らわざるを得ない、はい、そうそう、ね、っていうことになるんじゃないかな。あ、チクリンさんいいえ。では、ヘタレイさん、 HTLI ヘタレイさんとチクリンさん試合を始めてください。よろしくお願いします。うわやっぱあ、よければね、ウィナーズファイナル始まってますっていう、ね、ツイートもしたので、リツイートとかね、お願いします。はいよ。そして、視聴者の皆さんもよければですね、高評価、そしてチャンネル登録などなどよろしくお願いします。さあ、しかし強いぞ、春91年式。マジで勢いすごい。このノビのドラグノフを全く寄せつけず、大会物おじしないっすよね。そうです、大会の強さが尋常じゃないですよね。尋常じゃない、尋常じゃない。細かくいく、いやノビの攻撃鉄拳、しかしそれをでかい振り払っていく。そうなんですね、こういう一発で一気に体力が並ぶ、逆転している。ダメージ効率がジャブが打たれます。この右ジャブの打ち方がアナキンと一緒ですね。そうですね。反撃返します。あ、プレッシャープレッシャー、しかし新速のアサルト。いや、さすがさすがですね。取り返していきます。チーム山さんのび、6月29日からは自身が中心となって行われる鉄拳部の大会もあります、プレイステーション4。しかし本日は自身がプレイヤーとしてこの TWT 復活した TWT を勝ち続けなければならない。いや、しかし春91年式は強い。止める、止める。そうですね、もう怖がらず噂打ってますね。はい、まあ、鉄拳オンラインチャレンジでもね、この春91年式選手かなり活躍してましたからね、うんうん、非常にこのダークホースとして君臨し、そして成長したこのジャックセブンで苦しめていてますが、ここはシャープな早め、あのシャープなの打ち負けがマジでうまい。終わってますよね。さあ投げを抜けている。ファイナルラウンドです。追いつかれてしまった春91年式、ここはなんとか追い払いたいが、ノビは空射でうまい。これはフォローが効いている。体力は同じくらい、すぐに行く。さあ距離を詰めます。シャープな中段から入っていく。ここは切られて、しかしそのシャガパンをさばく。いや、これは距離を離して踏みつけ、体力はレイジ一歩手前。ここでレイジ状態、やーバレたー。横はダメ、そうはさせないぞ。ドビー R91 年式が火を吹く。ローキック読まれている。高いレイジ、どうだ、どうなる、プレッシャーがある。有利からジャブ、出たなんだというプレッシャー。無理半か、全部有利さんとかがね、コルセアの大会とかでやってくれますんで、 そちらで聞いていただけると難しいこと言ってくれるんで大丈夫です。コメントとかね、久しぶり、私も結構そのいろんなプレイヤーが出てる大会をね実況するの久しぶりなので、ちょっと緊張しておりますけども、ぜひね楽しんでいただければと思います。はい、我々も楽しくやっております。はい、最後まで皆さん楽しんでいただければと思います。さあ試合の方はウィナーズファイナル、先制はのみですが、3先の勝負なのでまだ分かりませんね。いやー、この右アッパーですよ、力強さが衰えない。
まあ、そこで全くこの伸びに引けを取りませんよね、春91年式。ま研究さんはいそこね、やっぱりね、そのただで、ただで呼ぶっていうのもね、ちょっとね、気が引けちゃうんですよ。やっぱりね、これ e スポーツ、やっぱりその多少はビジネスになってくれてほしいのでい、はい、大先輩ですから、研究さんね。うまいうまいさあもうここはフロッティックあんなの初めて見たよ。すごいコンボでしたね。ジャック限定ですか今の。あ、多分状況限じゃないかな。コンボやばすぎる。え、何でいいです、大丈夫です、大丈夫です。大丈夫ですよ、あの、皆さん、TSF で頑張っております。はい。まあでも、その TSF、おしっこしてた。TSFG にする可能性、ゼロではないですからね。ちょっと、TSFG。水G。やぶさかでもない、やぶさかでもない、やぶさかでもない。あー、釣り返しましたね、でもね。さあ、しかしジラード奪い返していきますね、春木選手。負けてる。まあ、副長拾っている。TGS 。F がなくなってる。一番要だから、この大会は、なんなら。ファイターいないとやれねえから。ファイターいないと動かないから、全員。潜ったあ。試合見ていきましょう。はい、見ていきましょう。はい。試合の方はね、素晴らしい試合ですからね、はい。チャップだから細かくいくのは1P がチームヤマサの伸びで追い込みましたね。はい、壁際で、やはり壁際となると脱出は難しいんですが、しかし技打ちで回避していく。体でかいですからね、横移動でなかなか脱出するのは難しいというところ、うん、して中段伸び選手相手よく守ってる。そうですね、チャープナーから右、やっぱこれは透かし覚醒ことは見逃しますが、壁際三角コーナー地獄の時間春90センチ。どうする？チャプラ勝った。ノビがレイジ状態でまだ壁攻めを継続。しかしプレッシャーがある、うん。ここでちょっと距離を離します。時間が少なくなってきた。15秒のところ、あーっと打ってきた。ボメルスイングかな。そうですね。わ、ちょっと前ダッシュに見せかけたボメルスイングで。うん、今ジャック側のジャブも当たんないんだ。若干潜ったんですかね今ね。そうですね。レイライド、レイライド、そしてアサルトカウンターで壁に貼り付けて、うまっ、ジャブを1個挟むの上手すぎるあのジャブ上手すぎるだろそして相打ちでノビがグランドファイナル進出に向けてリーチをかけています。みんなで作っている TSF カップ、ありがとうございます。あとはもうこの、まあ、TSF カップもそうですけど、そもそもこの TWT2022 を盛り上げたいですよね、全員で。そうですね、本当にその気持ちでやってますんで、はい、さあステージは同じステージですね。開幕半分、開幕半分やっぱ火力は多少はあるんですね、ジャックね。なかなか日本では使い手がいないからなんか目立たないんですけど、当たんないか。パワーはあるが、さあ伸び追い込んでいるレイジ、ここで取らなければ、あーだけで一応入れ替えています。いや、しかし技打ちが早い早いな、早いですね。1ラウンド先制は春91年式、うまい。バチしかし迅速のアサルトですぐさま距離を詰めます。伸びのドラグの、あーしかしカード硬いぞ。あまり様子見してる時間が少ないですよね、互いに。あー硬っ、宮詰めがある。うん、今まで出しなかったので派生出し切りですね。アベコンボ減る、あこれは逃さない。まあそこの起き上がりの二択はもう人類平等ですからね、はい、いくらプロゲーマーといえどというところでしょうね。そうですね、はい、そうですね、二択は二択ですね。あ、下段このコンボに行ってないんだから体力半分減ってるぞ。いや、一緒右アッパーカードしてます。あ、ヘッドハンカーシュ、はい、食べきよ。その技打ちでの脱出がうまいんですよね、春91年式。こう追い込んでるつもりなんですが、いや、しかしアサルト簡単、これはうまい、レイジドライブ。うわ最後はブリザダンマー勝つかよいやー、ここで取り返していきますチームヤマサノビ。一匹側プレッシャーからシャープラー、そこを嫌っていくアサルトが出ます。この TWT の開幕戦からこのノビグノフが見れるのはすごい嬉しいですね、やはり。そうですね、そうですね、おじさんたちは大歓喜、うん、投げで位置を入れ替えます。壁を背負わせるノビ、しかしここで右アッパー見逃さない。しっかりしてるな、当てるな、すごいな、そうなんですよね。うわ危ない、今のもちょっと止まらなかったら右アッパーそのまま当たってたような打ち方ですね。さあレイ状態、ダメージ、体力、うわ拡大撃、
でかいぞ。よくステップインガード、お見事。お見事でしたね。しのぎました、ノビ。さあノビ、このダブルを取ればグランドファイナル進出。春91年式としては耐えなければなりません。早い。壁コンボ避けて、フォルガバイン。あ、でもキャンセルすることによってこの惑わしている。出し切り、安めガードしています。壁を水平に動いて、さあどちらが壁を背負うか。確定反撃から壁を背負わせる。再び劣勢を強いられているのは春91年式でしょう。ジャックセブン中から投げを抜けてる。早いぞ。やっぱカードしていますが、距離が早い、距離が遠い。一発あるんじゃないか。知識圏内。さあ逆転はあるか。横を押されてない。さしていった。 3-0 でチームヤマサノビがグランドファイナルウィナーズ側で進出。That type of pride ain't good for your health.